はい、どういうこと？どうも皆さん、ここで会ってるんだ。こんにちは、こんばんは。来るのは初めてなんだ。おはようございます。橋を進めば建物の前に。アナルさん、菅です。ここは来たことない。さあ、ラストバース続きをやっていきましょう。自分たちで道探すしかないね。うん、このね、レブがもう頭おかしい道を教えてくれたわけですけども、ほぼよく生きてたよな。こんなあそこから落っこってほんとラッキーだよね。たとえあね、他の悪いね敵に見つかんないからといっても、あんなとこは行くべきではない。そっちの方が死ぬ確率高いよ。この程度で済んで運良かった。本当だよ。運だよ。ウルフも神様信じるでしょ、うん、祈ってるし。 Wi-Fi 無料だ、うん、私は違う。死ぬなら自分のために死ぬ、うん、なのに一緒に来たんだ。なんで戻ってきてくれたの？罪悪感なんの？借りなんてないでしょ。気持ちが楽になると思って、うん、さっきの俺無料の Wi-Fi パスワード、絶対俺金庫のねあれだと思うんだよね。ほら、絶対さっきの Wi-Fi のパスワードだよ。これで違ったらもう大したもんだよ。よし、オッケー。まあ、謎解きとしては簡単だったからあんまりいいものは手に入んないか。テープ、ナイフ作っとこうかな。よし、ナイフ、オッケー。よし、行こう。うん、ないね。これはノーヒントなのかな。開かない。降りられそう、うん、通りに出られれば病院すぐに。よし、帰りもここ行くんでしょ。あら、ただの死体。仲間なの？うん、服違うでしょ。うん、ほら、何これ。下暗いから。あ、ライトか。ああ、こうやって使うの。うん、セブとビクターとイリーナが死んだ。エイブリーとマリは不明。そして俺は噛まれちまった。巣は予想以上にでかかった。巣、うん、つまり俺は無能なフェドラのせいで死ぬってこった。肝心の起爆装置は不良品と。あ、もう戻れなくなった。このビル感染者いるの？下までいつも昇降機で降りてたからわかんない。いるんだよ。います、います。スッつってんだから。いや、やばそうだな。どんくらいいるんだろう。回復はなし。怖く。奉仕か。うん、マスクつけて。あ、持ってないよ。マスクは禁じられてたとか。逃げてたから、うん、中で探してくる。待ってて。何探してくんだ。下がって。探してくるって。かわいいな、レブ。そのまま戻ってこなかったら。戻るよ、祈っとけば。そうだよね、戻ってこなかった場合どうすりゃいいのって話だよね。うわー、下開いてる。ガスマスク、ガスマスク。あ、ガスマスクを探しに行くの。確かにそうか。下が安全とは限んないもんな。胞子だらけだったらもうレブは何もできないもんね。めちゃめちゃ死んでんな。ほい。うん。オッケー。薬物は、お、溜まってる。
狙い安定させる、聞き耳移動速くなる、照準中のなんか微妙なもんしかないな。サイレンサーの耐久値を上げる、ここはいらんもんな。回復、強いやつがいいな。ちょっともうちょい貯めようか。ここは下に行くしかないのかな。死にますね。ここどうなったらこんな一気にドドドドンって下に落ちちゃうんだ。よいしょ。オッケーオッケーオッケー。ほい。お。そこから動かないでよ。なんだ。音しなかったぞ。どこで落とした？ここら辺から落としたよね。ほい。うまい。ん？ストーカーかな？そこから動かないでよって、どこに向かって言ったんだろう。ほい。よし。OK。アルコール。よしよし、ありがてえ。ソーダ数上げてるからね確か。全然落としないな。サイレンサー作っとくか。よいしょ。ほい。よいしょ。死んどる。あ、ガスマスクじゃん。やっとあった。死ぬならマスク傷つけないで死んだよね。だろうなと思ったな。早すぎると思ったもん。こんな早く手に入るわけない。あ、何やってんだか。中にいらっしゃる。ないかな。ほい。おーし、来た。これで強い医療キットが作れる。ほい。OK。で、次は移動のブレ。照準のブレ系多いな。よし。ここは？見たっけ？いや、見てないね。よし。さあ、お、これじゃない？これは多分使えるだろう。やった。でもこれさ、こうやって取った後さ、もう持ってってる間に内側に放射つきそうじゃない？戻ろっと。戻る瞬間絶対なんかある。絶対なんかある、これ。ないわけないもん。ほら。ヒットするからやめてほしい、あれ。ほい。よいしょ。サミにおいで。オッケー。よし。ちょっと、もう一回。ほい。よいしょ。サミにおいで、ミにおいで。無駄になった。ほい。よし、オッケー。よしよし。くそー。全員倒したかったな。今のであいつらがいたとこ開いたのかな。だとしたら嬉しいんだけど。開いてるね。あれないか、投げ物ないかな。痛い。よし。どうも。よしよしよし。ほい。ダメダメダメ。よし。くっ
そ、いや壊れちゃったか。オッケーオッケー、こんなところにある薬絶対飲んじゃダメでしょこの世で一番飲んじゃいけないところにあるでしょ。開く？あ、ドアノブない？ほい、オッケー、よいしょ、これで全部かな。うん、おしまい、オッケー、今ので最後。ここは上行けないか。どっから来たんだっけ。ここか、ここだね。よいしょ、ここで怒ったらおしまい。最悪やってらんない。よし、ここか。オッケー、これあげる。うん、貸して。もっと急がなきゃ。これ以上は危険。二人とも死んだら姉さんはどうするの。姉さんなのかな。よし、大丈夫。あ、またここ行くの。おい、下に行く道はあった。うん、あ、あ、ここもな、こうなってんのね。あ、こ、あ、開いてるわけではないか。ねえ、あれは、うん、うん、このコードを引っ張ってもらうってこと。よし、あれって消火ホース。レブ、下ろしてくれる。わかった、うん、こんなところに私としたことが。よし、 OK、 OK、 その間に爆弾を作っちゃう。うん、ん、どこに下ろしたの。なんでそんなとこに下ろすの。それじゃあ降りるよ。気をつけて。大丈夫、余裕でしょ。もうちょい手前に下ろしてくれればいいのに。やばそうじゃないこれ。下まで行ける。飛び降りていいのこれ。 OK、 ふう、帰りどうやって戻るつもりなんだこれ。こっちか、地にも行ける。うん。メンマだ。エイブリー、ブラックレイホテルには大量の感染者がいる。おそらく病院から溢れ出た奴らだろう。お前の体でビルの支柱を吹き飛ばしてくれないだろうか。支給された爆薬と遠隔起爆装置を使うんだ。幸運を祈る。帰り爆破されそうじゃない。なんかすぐ物音する。やば、なんかいるね。よいしょ、よし、ここを抜けていくのはちょっとジョーク。よし、ぶねー、びっくり。おっぱい出てません。壁から生えてたよ。出てないか。まあもう死んだけど。悪魔大嫌い。ナイフってまだあるよね。気が合うね。作っとこう。回復しとこうか。OK。死ぬことはないけど。ここは？うん。よし、気をつけていくぞ。す
ごいよな、こんなになっちゃって。火炎放射器をもっとたくさん作った方がいい。とならないように行こうか。あ、よしよし、うん。え、これジャンプだね。うん、よいしょ、よし。言ってほしいよね。あとどんだけ降りれば着くわけ。いるね。わかんない、大きい建物だし。よいしょ。20階とかだったもんね。どっか滑り台みたいないかな。こんなんそこに飛び移った瞬間に出てくるじゃん。よいしょ。いや、出てきなさいよ。大丈夫か。ちょっと向こうから来てないか。ナイス。行くよ。ちょっとここのレンガ取っとこうか。ここジャンプで行けない？もしかしてこっちかな。あ、ここで一応安全に行けるっちゃ行けるのか。あ、マジ。落とされるかと思った。近道しといて本当よかった。こんなにたくさん悪魔がいるのに。皮肉だよ皮肉。今は冗談。ああ、よし、ここは、うん、こっちか。爆発物はこれ以上持てない。フェドラも役に立てて。グレネードランチャーか。火炎放射器だ。来た来た来た。ちょ。ここで試しに燃やしたかったのにな。オッケー。23個薬物が溜まったが、まあこれでいいか。よいしょ。治療キットの移動使用速度アップ欲しいし、ここ開かないか。よし、これはマジで取っとかなきゃいけないやつだったな。あ、このまま下に降りれるのか。よいしょ、よし、うん、回復だ。よし、いるね。あれもないか。ちょっとここは超ゆっくり行ってサイレントキルしよう。よしよしよし、オッケー。よし、オッケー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 。よし、行くよ。よいしょ。服どうしたの？服。服溶けちゃったのかな？よいしょ。ハサミ。まだ音聞こえる？うん。うん。どう？聞こえない。よし。じゃあ進もう。下でいいのか？なんか新種のなんかボ。超でかいやつとか出てきそうな感じありそうじゃない？そこにいるな。うっ、危ねえ。普通にも当たってんのに突然落ちそうになる時あるんだよな。コントローラーの傾きかな。こっちにも行けるな。シャンブラーでしょ。よし、
俺はオシャンブラだ。よいしょ。オッケー。よし。オッケー。うん。よし。ここは？いいね。よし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 。やっぱ向こうか。何回これを。よいしょ。もううんざり。わかる。しゃがんでった方がいいな。やっぱ。オッケー。うん。進めない。じゃあ。ジャンプだな。ジャンプだよね。よいしょ。よし、レブもうちょい手伝ってくれていいんだよ。とにかく降りて、もうすぐ通るだよ。OK。よし。うん。いないよな。こっちは？壁から出てくるのやめてよ。OK。よし、ここを段差降りて。あっぶねえ。罠だった。よし。まだまだ全然高いな。よし、全身。うん、気分は平気？あ、なんだ。アビは正直言って死ぬほど最悪。新武器かと思っちゃった。またそんなハイスペースで新武器が出てこない、ね。昔の兵隊倒したって本当？フェドラね、本当。うん。拷問するって噂聞いた。その話はやめて。わかった。うん、ねえ、おちんちん攻撃しちゃうんだから。アビーは拷問したことあるの？レブ、余計なこと考えないで。あるんだよ。拷問して人を殺したことがあるんだよ。俺が後で録画したやつ見せるから。うん、よし。いや、エレベーター欲しいな。よいしょ。うん、大丈夫か。大丈夫だね、これ落ちて大丈夫だね。ここも大丈夫だね。ちょっと待って、やばそうじゃない？よし。これやばい。ちょっと待って、今そこにあった火炎、申し訳通りたかった。ほい。よいしょ。フローターいるし。もう作れないか。やばいやばい、来てるぞ。まずいまずいまずい。よいしょ。あと頑張ってね。ってなっちゃダメだよってことだよね。ナイフないのか。ナイフないのか。よいしょ。ここは勝利ショットガンにしとこうか。
で、ほい、お船に。オッケー。よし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 。ほい。オッケー。よいしょ。オッケー。そこに。なんでみんなもう奥行っちゃうの？もうちょい手前来てほしかったよ。怖いやばい。しっかり。嘘、バレたの？で、よいしょ。よし。ちょっと待って待って待って、リロードまだなの。ほい。よし、オッケー、レブ。で、来るぞ。ブローターが。よしよし。もうブローターだけだね。よし、オッケーオッケー、ブローターだけなら大丈夫。レブどいてレブどいて、よいしょ、おしおしおし、回復。ええ、どうも、よいしょ、危ねえ。なんかまた木から生えてきたぞ。木じゃない、壁から。よいしょ。およしよし。どうだ、なんか作れないかな。うん、うわ、突き抜けてきた。お、やった。おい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 、大したことないね。おい、おい、よし、危ねえ。あれ、大きいやつ倒した。あ、だね、行こう。噛まれたりしてない？うん、いや、自分は平気、自信なさそうだけど。噛まれてる？本当？いや、ここで噛まれてたらマジでやばいよな。よくやったよ。皮はなんもないかな。よし、行こう。いや、死ぬところでしたね。そろそろなんか強化したいです。よし、行こう。ここだな。あー、ちょっと待って、弾取りたかった。ちょっと待って。よし、オッケー、最高。エレベーター落ちそうじゃないこれ。大丈夫か。行こう。このビルクソだね。どうか。よいしょ。ほい。もうちょいゆっくり降りた方がいいよこれ。ほい、大丈夫？ OK。 すげえギア溜まってきたぞ。もうよし、いいね、弾。よいしょ。うん、こうか。じゃあ何もない？ないね。どうも。お、めちゃめちゃ下じゃん。マスク取っていいよ。だいぶまだ、ありがとう。下まであるけど、隣のビルの屋上に飛び越えられるか。ふう、よし、行こうか。ほい、こっちだね。帰りどうすりゃいいんだこれ。うん、あー、屋上の初期。うん、あそこから行くつもりだったんだ。感染者もいない。ああ、ナイス。なるほどね。ここで会ったことはみんなには内緒にしとこう。ヤーラが心配するし。
お姉ちゃん思い。ねえ、聞いてもいい？何？頭剃ったの後悔してる？後悔はしちゃいけないんだ。うん。レブ。一人で逃げればよかった。そうしたら、ヤーラも巻き込まずに済んだし。今頃家で母さんの世話してたはず。お母さん、具合が悪いの？親の世話は義務だから。ふーん。あのお方のお導きを。うん、ここ取れないか。だいぶ崩れちゃってるね。よし。うん。あれか、病院。めちゃめちゃいるじゃん。あんたはここで待ってる。どうして？あんた殺されたいの？私ならバックギャモンの文句言われるだけ。バックギャモン？とりあえずあそこ行って取るもの取って戻ってくる。あんたは動かないで。これ捕まって捕まってそうじゃない？戻ってきた時。うーん、それかアイザックがいるんじゃないの？お前なんでそんなとこにいるっていう。味方だよ。撃たないで。私、アビーだよ。アビー？アビーだ。マジかよ。なんでこんなところにいて。ゲート開けろ。ふう。悪いね。お疲れ。お前、泳いできたのか。ああ、ボートが壊れて。アイザックに医療品取ってこいって頼まれてるんだけど。どっちみちボスに届ける予定だぞ。何がいるって？ああ、極秘なんだよね。基地の外で必要って。嘘が下手くそじゃないか。全部運び出されてるとこだ。必要なものがあるか調べてみろ。ねえ、ノラいる？ここに来るって昨日言ってたから。最後の積み荷と一緒に出たが、時期戻る。そう、どうも。人員が増えてるなんて信じらんない。やつら町に侵入したやつ全員洗脳してんだろ。ん？物資ある？添え木に絶圧し、それにオマル。手術道具は？だいぶ前に中で見かけたかもね。どうも。ダニーを撃ったの？スカーに見つかった方がマジか。ベアじゃない。ベアだ。あんたも連れてこられたの？あれ、ここエリー、エリーで攻め込んできたっけ？どうも。うん。あれ、攻め込んだような記憶もあるようなないような。ベアがここに。あ、まだここ相当してんの？ええ、1フロアずつね。まだ物資残ってる？ああ、もちろん。まだ他の階もあるぜ。やったわ、確か。頑張って。そうだ、ノラがここにいて。アビー。ああ、この人もいたね。あんたまでここに？そう、ついてるでしょ。ねえ、医療品が欲しいんだけど、どこに行けば？アビー、うん、ボスの命令だ。基地に戻れってよ。あ、アイザクと話させて。直接話しな。次の便で戻るぞ。悪いな。ちょっと何なの？こいつは昨日脱走した。マジか。手を出せ。くそ。ねえ。
ここから出せってろ。肩外れちゃうよ。ああ、これでノーラが助けてくれたのか。まさかあんたがアイザックの機嫌を損ねるとはね。オーウェンは水族館？マニーに聞いた。医療品分けてもらえない。何？あいつ無事なの？コンパートメント症候群、腕の骨が砕けて。あんたが治療すんの？メル、もう時間がないの。まいったね。物資はほとんど荷詰めされて運び出された。何？下の階はまだ回収してない。そこにあるの？うん、ああ、多分ね。でも下はかなりヤバいんだ。構わない。捕まっても私を巻き込まないでよね。もちろん。よし、来て。いやコンパートメント症候群。マジで？うん。彼女が医者でラッキーだね。メルは無事？うん。アイザックと話した後取り乱してさ。アイザックと？あんたが抜け出したのがバレて全員尋問受けたんだよ。うん。メルがひどい目に。え？バラしたの？いいよ。ノラ、どこ行くの？アービンとこだ。そろそろボート出すって。ねえ、まだ3階に箱残ってんだけど、先に取ってきてくれない？もう乗せられないよ。それ乗せなきゃ帰れなくなる。わかったよ。ありがとう。いいよ。ライト消せ、ライト。あんたは平気？もちろん。マニーがかなり心配してたよ。いるのバレてる？すぐにバレるはず。オーウェンは腕を切り。待って。うん、いいよ。オッケー。でね、とにかく、うん、オーウェンは腕を切り落とした後どうするつもり？ノラ、ここ走って逃げてったな。ああ、サンタバーバラに行くって言ってた。あんなのただの噂でしょ。メルも気の毒だね。うん、だね。いい？このフロアには集中治療室に外傷センターと手術室もある。完璧だね。手をつけてないのには理由があるんだよ。そもそもここが始まりだった。ここに最初の感染者が運び込まれたんだよ。かなり成長してるだろうね。え？最低。成長？ブローターになってるってこと？そのうちブローターのその上とかありそうじゃない？あんたに生き抜く力を。安らかな死を。また基地で会える？戻ってくるんだよね？うん。いやよいしょ。そろそろ武器強化したいな。どっかでできないか。さすがに病院じゃ無理か。こう先にこうやって生き方見せてたから、ノラは手術室、外傷、集中治療室、逃げ方分かってたのかな。こっちにさーっと逃げてったのかな。迷いもなかったもんね。よいしょ。あら、よし。うん、メモだ。ジェイク、私は多分家には帰れないだろう。君とスージーと一緒にいるためなら何だってするっていうのに。私は今同僚と共に隠れている。ドアをバリケードで塞いでいるが、その向こう側にはあれがいる。思ってた以上に状況は芳しくないようだ。誰も助けには来てくれないだろうし、もはや間に合いはしないだろう。いつの日かこの手
手紙が君の元へと届きますように。君とスージーが私のことを忘れないでいれるよう願うよ、大好きな二人。嘘、敵の正体も知らなかったな。うん、よし、お、弾作れる、OK、よし。で、ここはもうこれ以上ないか。いやー、アイザック絶対殺すでしょ。アビー、意外と平気そうって思うじゃん。なんで今パリンつったの。左でギーギー言ってんぞ。やっぱ開くわけないよね。集中当然か。なら外傷か手術室か。どうやって行く。ほい。よいしょ。教会。意外と教会揃ってんじゃない。おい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 。こんなに薬物。いいんですかい。これは悩むね。狩猟用ピストルの弾は別にそんな多くなくてもいいな。パイプ爆弾を多く作れるのはいいかもしれない。こっちにしよう。よし、いいね。なんかもうここで揃えてねじゃん。これから危ないから。本当に今日また突入するのか。毎回タイの半分しか戻ってこない。研究所は落ちた。もう潮時だろう。高校生のようなメモのやり取りでは済まない。どうも兵士に盗聴されている気がしてね。一体どうなってるんだ。なぜ私たちをここから出してくれない。建物を封鎖できることが確認できれば避難すると彼らは言い続けている。まあ起きた当初か。彼らは下で一体何が起こっているのか把握しているのか。あの音が聞こえないのか。下はもう手遅れだ。避難させない理由は封鎖なんかじゃない。研究データの回収が目的なんだろう。ここから脱出しなければ。まだ下にいる仲間たちが生きているかもしれない。お前もあいつらを見ただろう。生き残りなんていないさ。もうだいぶ経った。残念だが彼らは死んでいる。発生当時生きてなくてよかった。ちょっと待って、今裏返しあったね。じゃあどうする。スコットが兵士と口論していた。もう耐えられないんだろう。彼と協力して逃げ出すんだよ。あと1日だけ待とう。新たに到着したあの兵士たちの様子を見てからだ。1日だぞ。そしたら結構だ。ありがとう。というところで、ちょっと今回はここら辺にしようかな。次回もお楽しみに。チャンネル登録まだの方はぜひともお願いいたします。ではまた。